い、皆さんこんにちは。タップダンサーの穴田秀樹です。今回の解説動画の振り付けはこちらです。はい、今回はこの振り付けの解説をしていきますが、タップダンスの基礎や用語などを確認したい方は、以前ステップ解説動画や用語解説動画などを作っています。概要欄にリンクを貼っておきますので、そちらをご確認ください。後半では音に合わせて踊りますので、ぜひ最後までご覧ください。それでは早速いってみましょう。今回は足閉じたところからいきなり開きます。その時にね、一つの音でいきたいんで、できたらチャグ、ヒールでスタンプでもいいんですけど、音がね、二つにならないように気をつけてください。右足ステップして回る、フォート、スタンプ、乗る、ブラッシュ、ステップ、ヒール、パドル、ダブルパドルで、引いてヒール、フォースタンプという動きになります。カウントが1 and 2 and 3 and ダイヤ、次右足スタンプでスタンプ、シャッフル、フルバックチェンジ、タッタララララ、これをその後トーホップで2回やります。でやりながら回る、で回るっていうのは横に回るっていうのはちょっとね、斜め下にちょっと床に表現違いますけど、床に突き刺すような感じで、で2回回ってみてください。そうですね、正面でスタンプ、シャッフル、プルバック、フルバックヒール、スタンプヒール、スタンプというふうに伝わります。なので、下を見ながらね、床を突き刺すように2回回って正面向いてシャッフル、プルバックして整えるというふうになります。2エイト目、これは頭からゆっくりつないでみましょう。バイ3エイト目から、足をね、滑らす、ね、動くことスライドって言うんですけど、スライドをいくつかね、やりたいと思います。足をまず交差してで、滑る、ボールチェンジ、膝を打って滑る、ね、こんな動きで、ね、ちょっと速い動きなんで、長く滑るというよりもちょっとずつ滑るという動きなんですけど、1 and パス、2 and 3 and 反対、4 and 5 and 6 andセブン、エイト、ワンっていう一連の動きになります。ちょっとね、斜め使いしたいんですけど、ちょっともう一回やっていきますね。ワン、エン、ツー、エン、スリー、エン、フォー、エン、ファイブ、エン、シックス、エン、セブン、エイト、ワン。このワンからワン、エン、以前やったフルファーストレンチ入れますね。ワン、エン、ツー、エン、スリー、エン、フォー、エン、ファイブ、エン、そしたら6 and スタンプスタンププルバック7 and 3エンド目からやってみましょう。1 and 2 7 and 1 and 2 and 3 and 4 and 5 and 6 and 7 and 8 1 and 2 3 4 5 6 7 and 8。これを一緒にやってみましょう。1 and 2 and せーの1 and 2 and 3 and
頭から通してやってみましょう。タッタッタッタ、せーの。ワンエンツー、スリエンダヤ、オエンダヤ、パエンダヤ、スツンダヤ、セッテン。ワエンダヤ、エンダヤ、スリエンダヤ、セッテンダヤ、セベンダヤ、エイト。ワンエンツー、スリー、フォー、ファイ、シン、セブン、エイト。ワンエンツー、スリー、フォー、ファイ、シン、セブン。これは一緒にやってみましょう。タッタッタッタ、せーの。ワンエンツー、スリーダヤ、オレンダヤ、オレンダヤ、スリーダヤ、セブン。ワンダヤ、スリーダヤ、セブン。ワンエンツー、スリーダヤ、オレンダヤ、エイト。ワンエンツー、スリー、フォー、ファイ、シックス、セブン、エイト。ワンエンツー、スリー、フォー、ファイ、タップは基本的には、ね、音で何かを伝えるものなんですけど、その中で動きとか、特にあの回るターンってつくと、より印象深く与えられます。また、やる方はより難しく難易度は上がりますけど、ぜひね、いろんな回り方、いろんなことやってますけど、ぜひね、その都度見たもの見たものをチャレンジしてもらえたらなと思います。それでは、メトロノームに合わせてやってみましょう。ファイブ、シックス、セー。
反対向きになって一緒にやってみましょう。ファイブ、シックス、止めなきゃいけない。逆にうまくそうコントロールしながら使うといいと思います。ぜひこの動画を参考にしてみてください。今回は最後までご覧いただきましてありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。